皆さんこんにちは、森谷ドラムスクールの森谷です。本日はですね、バスドラムのダブルストロークについて、レッスン動画を配信したいと思います。まあ、バスドラのダブル、まあ、ドドッドドッっていうね、早く2発踏む動作なんですが、まあ、これ結構ね、質問でもよくいただくし、まあ、レッスンでもね、まあ、必ずやる項目であるんですが、今回は、動画前編後編に分けて、スライド奏法、そしてヒールトゥー奏法を、まあ、それぞれ解説させていただきたいなと思います。まずは今日はスライド奏法についてレッスン動画を配信させていただきたいなと思います。スライド奏法って一体どういう動きかというと、まあ、こういうやつですね。こうから前に滑らすような動作でね、踏むのがスライド奏法っていう動作なんですが、これがうまくいかない人の特徴としては、ドンドンってやっぱりね、2回踏んじゃうってことですよね。こうワンツーみたいな。で、スライドっていう、滑らすっていうそのイメージがつきすぎて、後ろ前でこう踏んじゃう人もいるんですけど、まあ、実はね、これスライドっていう名前なんですが、実際に足を滑らして叩いてるわけではないと思うんですよね、きっとね。これの動作っていうのが一体どうなってるかというと、まずね、足をシュッて上げた時に一発踏んで、で2発目にもう一発踏んでるっていう感じ。この動作がスライドの動作になるかなと思います。椅子に座ってでもいいので、一回ね、このまま太ももを持ち上げてみてもらうと分かるんですけど、この足がね、ツーって後ろに下がるんですよね。こうツーってこう自動的に、で自動的に下がったこの時に一個踏んで、で押してるっていう感じ。こうドーンドーン、で足をこう持ち上げた時に、下に足首をね、こう下にこう追い出する感じですね。追い出する時にしながら、こう一発目を踏むみたいな。だからあのイメージとしてはね、上がりながら叩いてる感じですよね。こうドンドン、だから1212ってなると力が入るし、動作が遅くなるという感じになって、上がりながらっていう感じで、こう足を持ち上げた時に後ろに足がシューって行って、で下ろした時に前に行くので、まあ、スライドしてるように見えるというね。で実際はこの後ろから前にシャッて滑らして叩いてるっていうよりかは、上げた時に、まあ、自然にこう足が後ろに下がって踊ってるっていう感じのイメージです。でどうしてもこの動きがうまくいかないとね、この足を上げた時の動作がうまくいかないっていう人は、多分ね、その動きをどうしても止めちゃうんですよね。このここの弾みね、どうしてもこのペダルの動きを止めちゃうっていうのが原因だと思いますかね。まあ、手のダブルストロークをする時もそうなんですけど、この手のダブルストロークも一発目弾ませて、まあ、二発目を、ね、拾ってる感じになるんですけど、これをピタッと止めてしまうと、2発目あえて手を持ち上げて叩く動作になるんで、足もそうで、足もね、一発目バッて止めちゃうと、もう一回こう踏むっていうことになるんで、弾ませる感覚ですよね。弾ませる感覚をしっかりと掴むっていうのが大事になっています。なので、まずね、貧乏ゆすりができるかどうか、ペダルの上でこの貧乏ゆすりをやってみてください。でジグリングっていう動作なんですけどね、ジグリングを、シンクロさせる感じで、これで、あ、うまく弾ませれるなーっていうやつを、まあ、2発で止めて、3発で止めたりとか、まあ、この弾ませる動作っていうのを掴むっていうのは大事になってきますかね。さらに、まあ、こうスライド自体の動きを掴めれたら、リズムの感覚、まあ、例えばドンパンドドタンドンパンドドタンでこう叩くときに手を合わせるとうまくいかないっていう場合は、まあ、結構あるんですが、まあ、僕の感覚ではこうスライドで叩くときに体でリズムを取ってるのが2発目なんですよ。足が上がってでドンこのうーんこう1 こう2発目でこうリズムの表を取ってるような体の感覚なんですね。だから例えばドンパンドとパンドンパンドとパンの
フトとパンをまあダブルにするとしたら、2発目の方に体が落ちてる感じ。だからドンタンドタンドンタンドタン。ドンタンドタンのリズムの感覚でドンタンドタン。僕の中では結構ねスライドが習得しやすいので、そんな感じで掴んでみてください。まあ足を持ち上げてこのスーッとねこう足が後ろに行く、まあここでこのつま先を動かす動作を、まあ、掴めれると、まあ、スライドはやりやすくなってくるんじゃないかと思うので、まあ、ぜひね、練習をしてみてもらうといいかなと思います。はい、そんな感じで本日もありがとうございました。さよなら。